と、今日は何持ってるの？今日ね、この玄関に置くちょいがけ椅子、靴履くときに便利だよね。ここのつなぎ、ここのところね、すごいなと思って今見てます。ここ見て、これがこうやってキュッとはまる、その工法でここを作っています。この前のタンスと一緒でさ、そう、釘とかなしで作ってるってこと？これも釘ネジは一切使いません。すごいね。こういうサンプル作って見てもらわないと分かってもらえないよね。確かに。これが大の木、桂の木、栗の木、